いやー、もうこんな時間になっちゃったか。こうなったら朝まで待つしかないね。またまた、こんなおじさんといたって別に楽しくないでしょ。うへへ。その設定まだやるの？おじさんにはちょっと荷が重いかも。まあ、先生が相棒役を買って出てくれるのなら合わせるけどさ。んじゃ、ヒーローと相棒の質素な夕食にしよっか。非常食だけど。それはそうだけどさ。おじさんはこれが好きなんだ。多めに見てよ。